れではかがり火の方に点灯をお願いいたします。どうぞ着きましたら前の方にお戻りください。続きまして、東明大点灯の儀、新設によりスイッチを入れていきます。呼ばれましたら前の方に進めまして、左側のスイッチから打ってください。まず最初に斉藤夏樹君。はい、ありがとうございます。続きまして、中田真理香さん。はい、ありがとうございます。藤川彩さん。ありがとうございます。松本京香さん。はい、ありがとうございます。武藤寛太君。最後に蛯原君がスイッチを押しますと工業大の方に明かりがつきます。蛯原亮君。決戦の儀。